私はシャーリです。横山国領です。今日は2025年7月5日土曜日です。始めましょう。1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 19, 17, 18, 19, はい、終わりました。出張できます。